現地の材料、現地の機械なんで、はい、まあ、最善尽くします。いや、初アフリカなんで、とりあえずやってみます。はい。ないですけど、インスタントドライイーストが常温でずっと置いてあったんで、ちょっと発酵力が落ちてしまってて、発酵がすごい遅いんですね。だからちょっと発酵不足なんですけど、時間の関係で分割しました。まあ、予想したよりは、いい生地できました。品質良かったです、思ったよりも。なんで手を押さえて、いや、ちょっと隙間がこうあるんで、ちょっと心配なんですよね。押さえないと、閉まってるかどうか。甘じょっぱいです。今日本ではまずこんなのしないんですけど、
創業した時にすごい流行ったんですよね。だから海外では結構ウケるんですよ。チーズだけよりも。